台湾更加越来越多像安尼个农民实习部，也喺西方国家已经实行许久的。都市人想要买齐齐嘅青菜果子，唔是去到超级市场，是得直接同农民买当天当季嘅农产品。日本2010年提出的农民农业农村基本计划，提升粮食刺激率嘅做法之一，都系推动地产地售嘅概念，是菜地是当季，一种农民市场地产地售嘅出卖场，都系日本大力推动嘅重点么。就统计，日本2010年，伊能全国的农民市场有17000个哟，营养量有8800亿元。伊呢还按算到2020年，营养量会到贵少2元哦。唔可能，难想象，睇日本有位农民市场明日早晨头开门，会像系百货公司主年轻。接下来看下是日本嘅农民市场。打造十个人嘅工种人，是等火车、送等茶叶，去到潮川农民市场顺盒等等送货，一大帮也是接大在股。19年前，东京都潮川的农民市场开幕，附近的农民开始当日同自家种的东西送到来一片卖，卖家是由农民自己来贴，农民市场收15%的手续费。売値は毎だいたい市場価格、卸価格ですかね、市場の値段がありますね。あれを基準にして、まあだいたいそれとほぼ同じぐらいの値段でやってるからすごく安いですよね。まあ市場場合は市場から卸した値段にプラスしていくんですけど、ここはもうそのままですから。假使便宜，菜地又档期，就是讲青菜果子涨10个多，天天就送到家的行来卖。此影响来附近的居民。当日开始前，消费者就竟然排到长。门打开，就像百货公司总人气，民众将到店尾度来托齐齐的农产品。こんなみずみずしい新キャベツ、2つで130円なんです。1つだと300円ぐらいする時がありましたからね。だからまあ。安いものは安い。短短3點鐘呢，菜地農民生產的青菜也豆呢，竟然實有賣得9萬多嘅。不過農民隨時係透過數據嘅信息，也係當個監視器、全世界來補貨。ブロッコリーがいっぱい売れてるから、じゃあまた追加して持ってこうとか、そういう風な流れになります。因此賣量當問題，一模範呢調試來打壓需求價值，價值變化唔大。農民也因為安樣有嘅問題嘅數業。品物はちょっと悪くするとですね、全く叩かれちゃって、特に栗なんかもですね難しくて、直売で売ってる悪かったやつは取り替えましょうということできるんですが、出荷した場合に一度悪くなるとですね、もうこれはあそこの秋川の栗はダメだとかって言って。為了本消費者安心，農民市場一方面為農作物把關農藥殘留。第二後一種嘅農民免稅期，店面下就看得到農民嘅收結，然後研究生產嘅情形。全部この名前が書いてある、名前と一緒に向こうに写真が貼ってある、お客さんの顔が見える、それが一番主なんで。不過，認真研究咗啲附近嘅同樣嘅氣候環境下，做嚟種嘅東西總共有限條。故所經營農民市場嘅潮汕農會。因為串聯全日本的農會相互交換。他県のものはまず主がこのあきる野のものということで地産地消を第一にして、でこちらにないものだけを他県から持ってきてると。因為安入農民市場上市會看得到，街巷表店遇到同樣嘅作物，最近兩鐵多買唔起嘅問題。不過潮汕農會唔可以因為安入來訴求。中國訴求會造成農民下下咗意思農費。ですから時期によってですね、同じものがザバーッと山になる時もかなりありますね。そういう時は一日中山になってたり売れない時もあります。要するに絶対量が多い場合ですね。それはあります。
何を作ったらいつ売れるかということも全部農家の方で考えていただいているので、こちらからそういうふうなこれを出すとか出荷制限とかも一切しませんし、全てを自主性にと。农民天在相互协调生产的种类，还要调节生产采收的时间。像讲的办公田球的种村一家人，就种的2-3种的农作物，用多样少量的种植策略。競合はもちろんありますから、うちはだからなるべくみんなと同じものも作りながら、よそで作らないものも勉強っていうか研究して少しずつ作って、でお客さんにこういうものもありますよっていうのを目指しているっていうことですね。19年來，就在農民市場當年來嘅營客數量高達32萬人，營業額亦有5億2千萬元嘅。將近台幣2億元，日本嘅美的東京都及偏僻，將近北上土地係省內嘅細都市，伊斯等菜地生產、菜地設備，為面積唔大嘅田丘，還繼續維持耕種，市民也食得到又吃又安全嘅青菜果子。